はい、どうも、マグマグマグロンと申します。はい、今回もフッティスタやっていきたいと思います。スーパーカップの報酬、コンプリート報酬がエジルさんなんでね、どうしても早く欲しいということで、今回はもうすぐスーパーカップ2試合、2大会やっております。ね、前回やったのがパリナポリだったんで、今回はちょっと趣向を凝らして、アーセナルと、バレンシアの相手をお送りしております。なぜかというと、EL 準決勝のカードということでね、EL を盛り上げようという、そういう企画でございます。で、今回入ったバージョン2.0でね、出てきたペトルツェフ、そしてソクラティス。なんかね、本来だったらパパスタソプーロスって名前だったと思うんですけど、もうね、ソクラティスっていう方で登録されてるみたいですね。で、バレンシアとアーセナルの選手の経験値が多くもらえるんで、こっちにもね、ガヤ。さらには、パレホ。まあ、ルイス・エンリケはなんか適当に入れときました。で、フォワードには、追加第1弾の頃にいたダビド・ビジャを入れております。ちょっとね、神戸もかわいそうなんでね。で、まあ、バレンシアで言うと、ミナとかね、サンティ・ミナです。元アーセナルのディフェンダー、ガブリエル・パウリスタ、まあ、通称ガブちゃんも入れてあります。で、これでね、ちょっと今回、カップ戦をやっておるんですけど、やっぱりね、スーパーカップ、結構、マグには、なかなか相手強いなと。今回やった中では、バレンシアは2回やっております。なので、経験値の感覚がおかしくなっておると思います。バレンシア、勝てませんでしたね。なので、2回挑戦しておりますね。で、2回挑戦して、攻略がね、なんとなく分かってきたんで、サンティーミナに点を取らせてあげようっていう、そういうモードに途中からなっております。もう二度と使わないと思うんで、ね、でも、ランクアップしたらもう二度と使わないカードだと思われるので、ちょっとかわいそうなんで、ね、思い出のためにね、ゴールを決めさせてあげております。で、スーパーカップでね、今後、相手のね、弱点とかが分かれば、そこをね、ちょっとお伝えするっていうのも入れていきたいなと思いますね。まあ、余裕があったら。はい、じゃあ、フッティスタの動画へ、どうぞー。
ットボールファンの皆様、こんにちは。ご機嫌いかがでしょうか。ロンドンカップ1回戦をお送りしてまいります。最初からつまずくわけにはいかない両監督、勝利を収めるのはどちらのチームなのか。さあ、キックオフまでもう間もなくです。今試合開始のホイッスル。今日の両チームのフォーメーションです。ホームチームは 4-3-3 のフォーメーションです。安定感のある中盤と守備陣がチームを支えます。対する相手チームは 4-5-1 という布陣で対抗します。ワールドクラスの中盤と守備陣がチームに安定感をもたらします。メッシからのドリブル突破で相手のディフェンスを翻弄できるか。ここはきっちりセーブ。監督から指示を受けマンマークに専念します。ピッチ中央、モンベア、身長179センチ、スペイン出身。今日は左サイドバックでの起用となります。パスターゲットとなり前線で得点を狙います。さあ、前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。ラインを割りました。立ち上がり、両監督はどう見ているでしょうか。スローイン、両チームまずはとにかく1本シュートまで持っていきたい。セルヒオ・ラモスがクリア。さあ、ここから反撃が始まるか。出してメッシからアネルカ、決めて一人で行く。シュートだ。キーパー防いだ。ファインセーブです。ゴール前に選手が集まります。ダイレクト、ゴール入りました。先制です。ゴール、先制ゴールです。素晴らしい先制ゴールで観客を魅了します。1対0。この先制弾はどんな意味を持つことになるんでしょうか。ペナルティーエリア前で非常に強固な壁を築いています。前線付近でボールを持ちます。スローインで再開です。ここでサイドエリアのカバーリングを担います。上げてきた。シートを放った。弾いた。セーフ。得点を許しません。ターゲットは誰だ。ここで奪い返します。素晴らしいカバーリング。セーフ得意のセービングでチームの勝利を支えます。ボールを受けます。中央に出す。セルヒオ・ラモスがここはなんとかクリア。ここで縦を狙っていく。ピッチ中央、前線付近でボールを持ちます。アデルカ、中央へ送る。このボールはカット。サイドへ送る。抑えて、ボールへの速いアプローチを指示しています。ベジェリンからモンレアル、ボールを受けます。このボールを押さえて、ここで選手たちにパスの指示が飛びます。決めるか。ゴール決まった。サポーターも狂気乱舞。ここはさすがです。難なく決めました。ここでホイッスル。前半が終わりました。両監督、果たして後半はどう出るか、引き続き注目していきたいと思います。まもなく後半が始まります。さあ、試合再開。後半が始まりました。リードした状態で終えた前半、このまま勝ち切れるのでしょうか。サラ、足の速さには非常に定評のある選手です。中盤で相手の攻撃を封じにかかります。前線付近でボールを持ちます。右へ送った。しつこいチェイシングを選手たちに要求しています。アデルカ、止めて、縦に展開、止めて、エジュルからムバッペ、右に出しました。ムシタリアンからリベリ、ここから選手たちがもう一段ギアを上げていきます。
左サイドを使って攻めます。ここで取り返す。監督の戦術を重視した攻めを形成します。右へ送りました。縦に抑えます。どこで仕掛けるか伺っているようにも見えますが、ここで奪い返された。監督の戦術を重視した攻めを形成します。コケからエジル、エジルからリベリ。これで試合の流れが変わりそうです。縦へ送りました。監督の戦術を重視した攻めを形成します。ボールを運びます。狙い通りの攻撃でした。両チーム選手を同時に投入してきます。後半27分、この試合の行方はどうなるのでしょうか。ピッチ上の監督としてチームメートを鼓舞します。ダイヤから出る得意のクロスに期待したいところ、ゴールを目指し突き進みます。どこで仕掛けるか伺っているようにも見えます。このプレーには笛が吹かれます。パスを送りました。ボールを運ぶ。残り時間がなくなってきました。左へ送って、トラップ。ここで打ってきた。しつこいチェイシングを選手たちに要求しています。止めて中央へ、トラップ。この位置から相手選手を警戒します。ボールを取り返す。パスを出すよう声を出します。どこで仕掛けるか浮かっ、シュートだ。ここでアディショナルタイム突入です。正面で難なくキャッチ。ここでマンマークにつきます。ここで奪って、ここでホイッスル。力の差がはっきりと現れた試合になりました。それではそろそろお別れの時間となってまいりました。また次の試合でお会いいたしましょう。ごきげんよう。
ンの皆様こんにちは。ご機嫌いかがでしょうか。ロンドンカップ決勝をお送りしてまいります。初戦でお互い負けるわけにはいかないこの試合、制するのは果たしてどちらのチームでしょうか。さあキックオフまでもう間もなくです。今試合開始のホイッスル。両チームのフォーメーションですが、ホームチームは 4-3-3 のフォーメーションです。攻撃陣の光る個人技が魅力のチームです。対する相手チームは 3-5-2 で挑みます。安定感のある中盤と守備陣がチームを支えます。ここは右を使います。さあ監督が選手にマンマークの指示を出しています。ボールを奪います。一気に右へ持っていく。ワントラップ。ここで選手たちにパスの指示が飛びます。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。クロス。ウムティティがここは大きくクリア。立ち上がりは両チームテンポよく動かせている印象です。回して止めてボールを奪います。パパストスプーロスがここで持ちます。ここでボールを失う。相手の裏を読みに行く必要がありそうです。前半まだシュートを打てていない両チームです。この指示が試合にどんなプラスの効果をもたらすか。止めてエンリケからの得意なパスで相手の裏をつけるか。ここでボールを失う。パスを送りました。ムヒタリアからどんな芸術的なパスが生まれるか非常に楽しみです。サラーがここでキープ。ボールが奪われました。ウムティティからムバッペ、セルヒオ・ラモスがここはなんとかクリア。奪われます。サイド。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。ボールを取り返す。ここでマンマークをするよう選手に指示が飛びます。ボールが奪われました。ボールを受けます。周りを見てパスを送ります。さあこれは先制ゴール。これで優位に立ちます。素晴らしい先制ゴールで観客を魅了します。1対0。この先制弾はどんな意味を持つことになるんでしょうか。ここでサイドエリアのカバーリングを担います。中央に出す。ここは切り抜けます。ここでホイッスル。前半が終わりました。前半を踏まえて両監督は同じ作戦でいくのか、もしくはガラリと変えてくるのか注目していきましょう。まもなく後半が始まります。さあ後半のキックオフです。リードした状態で終えた前半、このまま勝ち切れるのでしょうか。ここで奪い返します。ワントラップ持っていく。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではない。ビルペルイス。ここはさすがです。難なく決めました。期待を込めてピッチに送り出します。後半6分。この試合の行方はどうなるのでしょうか。中盤で相手の攻撃を封じにかかります。パスターゲットとなり前線で得点を狙います。メッシからのドリブル突破で相手のディフェンスを翻弄できるか。前へ。このボールをボールを奪われます。縦に出す。出します。ムヒタリアンからエンリケ。ボールを奪います。監督からマンマークの指示を受けているようです。さあこの戦術がここで機能するか。キーパーをついてキャッチ。
現在2点リードで試合が進んでいます。サイドへ送った、左サイドを使って攻めます。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。ボールを奪われます。パパスタソプーロスがカットしました。ボールを受けます。エンリケからの得意なパスで相手の裏をつけるか。ここで奪って、選手たちが監督の指示に応えるべく動きます。メッシ、ワントラップ、つなぎます。右へ送りました。この指示でゴール前までつなぐことができ、メッシ、このボールを、これはゴール、ここで決めた。またこの男が決めました。このゴールですでに2点目を決め、今日絶好調です。両チームともに選手を入れ替えてきました。後半35分、ここからどういった試合展開になるのでしょうか。外側から出る得意のクロスに期待したいところ。ピッチ上の監督としてチームメートを鼓舞します。ペナルティーエリア前で非常に強固な壁を築いています。さあ前線のここで打つ、キーパーこのボールを防いだ。スーパーセーブを見せてくれました。ここで選手がピッチに入ります。ターゲットは誰だ。モンデアルがクリア、抑えてパスを送りました。この位置でボールを奪う。さあここから反撃が始まるか。一人で行く、さあアディショナルタイム、これが最後のプレーとなるのでしょうか。見事な判断で相手のチャンスを潰します。チェフ得意のセービングでチームの勝利を支えます。この指示で得点につなげたい。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。合わせた、ここでこのゴールを決めた。見事なゴールでした。綺麗にヘディングで合わせてきました。試合終了、おめでとう。見事な優勝を飾りました。それではそろそろお別れの時間となってまいりました。また次の試合でお会いいたしましょう。ごきげんよう。
ンの皆様こんにちは。ご機嫌いかがでしょうか。コパデルメスタージャ1回戦をお送りしてまいります。最初からつまずくわけにはいかない両監督、勝利を収めるのはどちらのチームなのか。さあキックオフまでもう間もなくです。主審のホイッスルで今試合がスタートしました。両チームのフォーメーションですが、ホームチームは 4-3-3 のフォーメーションです。攻守ともに個人の能力が優れた選手が揃っているチームです。いざポストに当たって合わせた。ここで選手たちにパスの指示が飛びます。パレホックからスターリン、パスを送ります。ここで奪い返された。縦へ送りました。このボールをちょっとお互いに相手の様子を見ている感じでしょうか。抑えて、ここで奪ってボールを回します。右サイドから選手が上がっていきます。前線付近でボールを持ちます。縦へ大きく出します。右へ出しました。取り返しました。ボールを受けます。ボールを奪われます。右へ送った。バスからリベリー、メッシからのドリブル突破で相手のディフェンスを翻弄できるか。ボールを取り返す。サラー、足の速さには非常に定評のある選手です。この指示でゴール前までつなぐことができるか。このボールはカット、奪われました。スターリン、身長170センチ、イングランド出身、今日はセカンドストライカーでの起用となります。ボールを取り返す。これは読んでいました。もっと球際に厳しく行くように選手に声をかけます。ボールを奪います。得点につながる指示となるか。持っていく。ニジャゴール、先制。貴重な1点が入りました。貴重な先制ゴールを決め、チームの士気を上げます。ここで貴重な1点が入りました。縦に展開、抑えて、さあここから反撃が始まるか。さあゴール付近でどんなプレーを見せ、ギジャ入った、入りました。この試合2ゴール目を奪った。このゴールですでに2点目を決め、今日絶好調です。前半36分、キックオフです。中盤で相手の攻撃を封じにかかります。チェ、得意のセービングでチームの勝利を支えます。抑えます。左へ。この指示でゴール前までつなぐことができるか。ボールを奪われます。もっと球際に厳しく行くように選手に声をかけます。エンリケがカットしました。ここでボールを失う。この位置でボールを奪う、抑えます。左サイドへ大きく展開、バスからリベリー、抑えます。ボールへの速いアプローチを指示しています。ここはキーパー正面。ここでホイッスル、ハーフタイムに入ります。前半の相手のスタイルを見た上で戦術をどう変化させ、どう攻略していくのか注目していきたいと思います。さあもう間もなく後半です。今後半がスタートしました。前半リードで折り返し、後半はどんな戦いになるのか注目です。抑えて、一人で行く、どこで仕掛けるか伺っているようにも見入った。パンチング、ストラコシャが完全に防ぎ切る展開となりました。ここでベンチに下がります。ゴールキーパー指示を出します。ダイレクトで打った、ゴール、ここで決めた。選手たちも喜びをあらわにします。うまくヘディングで叩き込む形となりました。両チームともに選手を入れ替えてきました。
後半5分、この試合の行方はどうなるのでしょうか。ピッチ上の監督としてチームメートを鼓舞します。ペナルティーエリア前で非常に強固な壁を築いています。おっと、ゴール！華麗なる2ゴール目！このゴールですでに2点目を決め、今日絶好調です。ここで新たな選手が投入されます。後半10分、キックオフから試合再開です。この指示が試合にどんな変化をもたらすでしょうか。右から攻め上がります。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。前に出しました。ここで取り返す。サイドへ送って、右から合わせる。プレスをかけるよう選手たちに激しく指示しています。スターリングからマンジュキッチ、素早い飛び出しでディフェンス陣を勇気づけます。レジェリーから出る得意のクロスに期待したいところ、ガヤから出る得意のクロスに期待したいところ、出します。しつこいチェイシングを選手たちに要求しています。狙ってきた。ここでボールを失う。ボールを受けます。持っていく。さあゴール付近でどんなプレーを見せてくれるのか。キーパーを抑えます。よく見ていました。このボールを、さあここから反撃が始まるか。試合は終盤へと向かっています。ここで奪って、このボールを裏に出してくる。サンティミナ決めた。ゴール！見事なゴールでした。狙い通りの攻撃でした。後半40分、この試合の行方はどうなるのでしょうか。つなぎます。抑えます。得点につながる指示となるか。サイドにプレスをかけるよう選手たちに激しく指示しています。さあアディショナルタイム、これが最後のプレーとなるのでしょうか。ボールを運びます。ボールを奪います。サンティミナルからムシタリア、ここでのプレスが果たしてどう機能するか。監督の戦術通りに選手たちが動き、攻撃を仕掛けます。どこで仕掛けるか伺っているようにも見えますが、キーパーを抑えます。ここでホイッスル。この強さには相手指揮官も脱帽でしょう。試合も終了し、お別れの時間が近づいてまいりました。それではまた次の試合でお会いいたしましょう。ごきげんよう。
ファンの皆様、ご機嫌いかがでしょうか。コパデルメスタージャ決勝をお送りしてまいります。今シーズン好スタートを切っておきたいところ、お互い初戦で負けるわけにはいきません。さあキックオフまでもう間もなくです。今日勝たなくていつ勝つんだ。前半のキックオフです。今日の両チームのフォーメーションです。ホームチームは 4-3-3 のフォーメーションです。安定感のある中盤と守備陣がチームを支えます。一方相手チームは 4-4-2 で挑みます。ビジャ、チーム内でも前線での守備意識が非常に高い選手です。ビジャがカットに行きました。よく見ていました。ここで奪い返された。トラップ、ピッチ中央、中央、お互いにどう崩していくのか、じっくりと見守っていきます。どこで仕掛けるか伺っているようにも見えます。いいシュート、セービング、これは好セーブでした。ターゲットは誰だ。ムヒタリア、合わせた、ゴール、先制、1点を先制しました。素晴らしい先制ゴールで観客を魅了します。1対0、この先制弾はどんな意味を持つことになるんでしょうか。ムヒタリアンからメッシ。ビジャ、身長175センチ、スペイン出身、今日はセンターフォワードでの起用となります。指示した道筋を信じ選手たちが動きます。ボールを奪われます。突破していく、パスを送りました。さあこれはここで決めた。相手ディフェンダーもこれは悔しい。うまくねじ込み得点をもぎ取りました。23分、この試合の行方はどうなるのでしょうか。メッシからのドリブル突破で相手のディフェンスを翻弄できるか。サラー、足の速さには非常に定評のある選手です。監督の戦術を重視した攻めを形成し、ビジャ、ゴール、ここで決めた。大歓声でスタジアムが揺れているのが実況席まで伝わります。ここはさすがです。難なく決めました。前半28分、キックオフです。サイドへ送りました。止めて、しつこいチェイシングを選手たちに要求しています。監督の戦術を重視した攻めを形成します。ダイレクトでシュート、入った、またこの男が決めました。このボールをダイレクトでシュート、ゴールという流れでした。前半32分、ここからどういった試合展開になるのでしょうか。ボールを運ぶ、パスを出しました。さあゴール付近でどんなプレーを見せてくれるのか。このパスは通りません。ムニエからパレホ、ビジャからミリク、右へ送る、つなぎます。このタイミングでミリ、ここで決まってしまう。これは悔しいゴールだ。監督はこの失点をどう捉えているのでしょうか。綺麗なゴールで観客を魅了します。前半44分、トラコ社が完全に防ぎ切る展開となりました。ターゲットは誰だ。フンメルスがクリア。
ここでホイッスル。前半45分が終了です。両監督果たして後半はどう出るか、引き続き注目していきたいと思います。さあもう間もなく後半です。主審のホイッスルで後半がスタートしました。前半リードで折り返し、後半はどんな戦いになれるか注目です。ピッチ上の監督としてチームメートを鼓舞します。さあここから反撃ののろしが上がるか。ワントラップ、しつこいチェイシングを選手たちに要求しています。外から出る得意のクロスに期待したいところ。前線付近でボールを持ちます。キーパー落ち着いています。レジェリーから出る得意のクロスに期待したいところ。ワントラップ、中央からボールを受けます。ここで奪い返された。ハーフタイムで選手を2人交代し流れを変えます。いい飛び出しでした。3点リード、さすがに余裕が出てきたか。カセレスがここは大きくクリア。リベリーが個人突破。やや危険なプレーでした。少し危険なプレーだったか。ここはイエローという判定。ここからリスタートです。ここで交代のようです。ボンドグビアがここはクリア。パスを出すよう声を出します。ボールを取り返す。これは気をつけないといけません。パパストソプーロスが途中投入されます。フリーキック、ペナルティエリア前で非常に強固な壁を築いています。前線付近でボールを持ち、キーパー、得点につながる指示となるか。右に出しました。中央から左に出しました。残りの時間でどういった攻めを見せた。落ち着いて決めました。後半36分、キックオフから試合再開です。中央へ送る。エンリケがカット。エンリケからサラ、カウンターを仕掛けるため前線に選手が残る形となります。奪われました。サイドに出しました。抑えます。さあ前線のこの辺りで仕掛けていこうというところではないでしょうか。止めて、この位置でボールを奪う。ここでアディショナルタイム突入です。パレホがパスカットに入りました。これは止まらない。ピッチ中央、得点につながる指示となるか。おっと、セービング。これは好セーブでした。さあこのチャンスをものにできるか。ダイレクト、このボールをダイレクトでシュート、ゴールという流れでした。ワントラップ、抑えます。ここでホイッスル、ついにタイトルを獲得しました。
試合も終了し、お別れの時間が近づいてまいりました。それではまた次の試合でお会いいたしましょう。ごきげんよう。